こんにちは、ゆっくり霊夢です。マリサです。さあ今日は久々の明治 G1 馬列伝よ。おお。前回は、ペースメーカーが空気を読まずに G1 制覇。と題して種牡馬でも成功したケープクロスを取り上げたけど、まさかこの馬が種牡馬として大成功するなんてね。競馬の世界では競争成績だけでは種牡馬として成功はできないけど、競争成績がない馬が成功するのはさらにハードルが上がるわ。そう見ると偉大な馬なのね。今日はどんな名馬を解説するの？今回はね、穴馬を解説しようかしらね。おう。今回は無冠のリーディングトレーナーに G1 をプレゼントし、波乱の天皇賞を制したレッツウォーターキンを解説するわよ。東海帝王を下したあの馬ね。じゃあ早速解説スタートよ。まずはレッツウォーターキンのプロフィールね。レッツウォーターキン父、ターボアイス母、ダイナターキン母父、ノーザンテイスト立東、橋口浩二郎、生産牧場、社大ファーム早北、現、ノーザンファーム、馬主、日本ダイナースクラブ、現、サンデーレーシング、父、ターボアイスは G1 勝ちはないものの、その大気を予感させる走りから、最優秀フランス2歳牡馬に選出された馬だったが、3歳になり、イギリス2000ギニー、イスパーン賞などの G1 レースに挑戦するも惨敗し、引退。種牡馬入りするは、スケールを小さくしたアラジみたいな馬ね。期待外れに終わった競争生活を繰り返すように、種牡馬として新たなスタートを切ったターボアイスは、あまり活躍場を出せず、種牡馬生活3年目で見切りをつけられ、日本へ輸出されてしまう。おお、悲しいわね。しかし、ここからなぜかフランスに残してきた3区が活躍し始める。オールアロングは突如覚醒し、フォア賞2着から凱旋門賞を制し、2ヶ月余りで、凱旋門賞、ロマンズインターナショナル、現、カナディアン国際、ターフクラシック招待、ワシントン DC インターナショナルと大レースを勝ちまくり、フランス、アメリカ両国で年度代表馬に選出される、ユクレイヌガールはフランス戦ギニーを制覇し、欧州のクラシック路線を沸かせた。おお、押し村区は両頭とも牝馬なことね。そして日本に輸出されてから3年後にフランス2歳リーディングサイヤーという微妙な活躍を見せる。多分買い戻しのオファーはあったろうけど、ものすごく活躍度が微妙ね。ちなみにターボアイスは日本でも2歳リーディングサイヤーに輝いているわ。早熟な傾向が強いのね。日本では本場レッツウォーターキンの他に、短距離路線で活躍したミスターボーイ、辻野将軍や萩野ハイタッチやレガシーワイスなど早い時期に重賞を制す3区が活躍したわ。おお、母父になると早熟性と短距離適性が分かれて伝わったのか、早熟性では追い込みの名馬でデイリー杯2歳ステークス、京都新聞杯のファスト立山、短距離ではオーシャンステークス、CBC 賞、京阪杯のプレミアムボックスなどを出したわ。母のダイナターキンはダイナの冠名が示す通り、日本ダイナースクラブで募集された馬で折り返しの新馬戦を勝つもそこから勝ち星がなく20戦1勝でターフを去ったわ。しかし、この馬は繁殖牝馬としてかなり期待されたわ。新馬勝ちしかしてないのに。血統が良かったの。母は社大ファームに初めてオークスの栄冠を体感させた社大ターキン。そして社大ターキンの父は社大ファーム肝入りの種牡馬ガーサント。ガーサントが種牡馬として成功し、社大ファームは莫大な収入を得た。そして社大ターキンに第二のガーサントとも呼べるノーザンテイストを配して生まれた馬がレッツウォーターキンの母、ダイナターキンであった。おお、じゃあ、社大血統と呼べる血統だったのね。そうなの。そして、祖母、社大ターキンの母はブラックターキン。この馬も吉田善也が独立する前の社大牧場出身だし、その母、フォルカーは戦後輸入した馬。ここまで遡れるほど社大、吉田善也との関係が深い血統なの。これは、すごい因縁ね。ちなみにブラックターキンの品系からは春秋スプリント連覇のカレンちゃんが出ているわね。現在も活力がそれなりにある品系なのね。そして、1990年に G1 タイトルは通算でないものの、リーディングトレーナーに輝く橋口浩二郎に予託されたわ。おお、じゃあ相当期待されていたのね。実は、それほど期待されていなかったの。育成牧場では希少なんで有名だったし、ダイナースクラブの募集のカタログの写真を撮るために、ポーズを撮って写真を撮らなきゃいけないんだけど、じっとしてられないので撮るのに難航する。見学ツアーでは放馬してしまう。橋口厩舎に来た理由も、
橋口厩舎のオーナーに大手の馬主がいないながらも、なかなかの活躍の橋口に社大から声をかけられた格好だった。当時の橋口厩舎は中堅といった序列であった。レッツウォーター金の前に予託された2頭は牝馬で、最初の1頭はユアイズオンリーという馬で、とにかく友の力が弱すぎて競馬になりそうのない馬だった。共に力がないから足が残ってしまいダートには歩いた後、足を引きずった跡ができるほどであった。その馬を勝てないながらも2着をさせるなど最善を尽くした。次の馬も牝馬でこっちの馬は3勝した。こちらは繁殖として天皇賞を制するイングランディーレを出したマリリン・モモコだった。以上の2頭から社大の信頼を、ある程度、獲得した橋口が初めて社大に要望を出した。次はボバをやってみたいんです。社大側もちょうどいいのがいる。いいのとは言っていない。とのことで橋口厩舎にレッツウォーターキンがやってきたの。橋口さん、これはジョーカー引かされたわね。そして橋口厩舎にやってきたレッツウォーターキン。さすがに育成牧場から話は聞いている。どんなものだ。と調教を開始するも、販路に出すと突然放馬して厩舎に帰ってしまったり、鞭を持ち帰るのに驚き急旋回。予想以上とはまさにこのことだった。育成牧場の空港牧場、大沢俊一は、京都4歳特別を買った日本ピロエーブルとこの馬はこの空港牧場の同期なんですが、気の悪さでは2頭が双璧を成してましたね。中略、気の悪さはちょっと異常でしたからね。クラブの見学ツアーの時は決まって放馬したし、この馬を一口持っていた会員の方は、さぞかしがっくりして帰られたことだと思います。とレッツウォーター金の気象について語っている。これは、日本ピロエーブルが走った馬じゃなければ、ほぼダバ宣告に近いものがあるわね。調教師の橋口も地方競馬の騎手出身ということもあり、自分で乗ってみて、レッツウォーター金の気象をつかもうとしたが、繊細で、臆病である。しかし本質として気の悪さはない、という巧妙も掴んでいた。おお、さすが。しかし、原因は気象の悪さではなくても、結局は出てくる症状は気象難とさほど変わらない。確かに、橋口も、全く期待はしていなかった。一つか二つ勝てばいい方、という表であった。その結果はデビュー戦で経験豊富な騎手、小島貞弘を迎えても14頭中13着。なんと勝ち馬から 3.3 秒差と全くいいところがなかった。まあ、デビュー戦だけでは馬の能力なんて測れないし、大優作の例もあるし。折り返しの新馬戦では16頭中6着とまずまずの着順。おお、巧妙が。着差も 1.1 秒差とだいぶ詰めたわ。しかし、年明けのダート代わり下見勝利戦では、いいところがなく12頭中8着であった。おお、いずれも小島貞弘を背にした結果であった。騎手を変えないということは、おそらくは騎乗の面で乗り慣れている人間しか、ということだと思うわ。そしてレッツウォーター金に故障が出てしまう。なんということなの。と言っても破口だから大きな故障じゃないけど、残念だけど休養が必要になるわ。一口馬主としては一刻も早くに勝利を脱出してほしいのに、足踏み、という歯がゆい期間になるわね。今でも馬の評価、いわゆる一口馬主の界隈では、牧場から、厩舎からのコメントで一喜一憂することがあったり、レースでの勝利や敗戦で株のように馬の評価が上下するんだけど、まあ、これは一口馬主でなくともあると思うけど、現状のレッツウォーター金の評価は、まさに最悪、それを象徴する出来事がこの頃起きていて、それは社大グループの解放、サラブレッドに掲載された、レッツウォーター金の相場リポートの末尾であるのだが、そこには、厩舎の山菜場の落ちこぼれにはなるなよ、という文がつくほどであった。おお、これは、もちろん悪意はなく純粋に応援しているのであるが、この年は橋口厩舎が絶好調で、リーディングを独走で首位になった年であった。山菜場も絶好調で中には重賞2着の鶴丸べっぴん、阪神山菜ステークスで一番人気になり、ダービー4着の鶴丸三股を思えた。厩舎の勝ち上がりも続々と続いていた。その絶好調の厩舎に取り残されつつあるレッツウォーター金にエールを送ったものだったが、でも、これは当事者には答えるわね。しかし、レッツウォーター金は自走、芝に戻り、12番人気ながら後方から差し切り、初勝利を挙げる、
おお、この頃から橋口もレッツウォーターキンの希少難を手の内に入れており、ダービー路線なら狙えるかもしれないと色気が出てきたのであろう。小島から名手、河内に安城をスイッチし、中市州で500万下の山吹賞に向かうが3着。コンビ継続で500万下平場に向かうがここでも2着。残念だけどダービーには間に合わなかったわね。結局レッツウォーターキンはきついローテをこなし、構想は下がダービーには行けなかった。橋口は実利主義者という性格から、ある意味では冷徹、ある意味では温情主義という二つの顔を持っており、下級条件や上を目指せない馬には回帰手や若手に任せるが、いい馬には腕利きの騎手を配置する。この乗り換わり劇にはその様子が見て取れる。というわけね。橋口厩舎からは弥生賞2着。京都4歳特別では日本ピロエーブルの2着だった。鶴丸三又王がダービー4着に構想していた。ちなみにこれが橋口のダービー初挑戦だった。レッツウォーターキンはその第1号になれなかったのね。しかし、鶴丸三又王はクラシックを意識してからは、河内が手綱を取ったがダービーではメルシーアトラに騎乗していた。もしレッツウォーターキンがダービー路線に乗っても河内は乗ってくれなかっただろう。ちなみにこの年のダービーはアイネス夫人が逃げ切った。まさに競馬ブームの頂点ね。希少なんで出社、調教師、育成牧場の頭を悩ませたレッツウォーターキン。しかし、彼らの手のひらをくるりとさせる激走を見せる。おう、ということで次回に続くと、は、以上になります。これはいいところで、血統面だとか希少難を説明すると、尺が足りなくなったのよ。おう、ということで次回は手のひらクルーが収まらない周囲と、レッツウォーターキンの出世街道をやっていくわよ。にっこり。高評価ボタンチャンネル登録お願いします。それでは。